乾杯と。今日はどれぞれ東京オリンピックあさって開幕いただきます。じゃがりこ、これのポテサラを作ります。はい、で、お湯を入れるんですね。120cc。見た目あれですが、マッシュポテト感出てきましたよね。ちょっと食べてみましょうか。これいただきます。おいしい。これはめっちゃうまいね。これ大成功、大成功。炊き上がりましたので、スティームをオープン。いい色ですね。ふっくら上がってます。よし。なかなかこれはふっくら美味しい。取りましょうか。主婦言わない。マキシマじゃがりこ、うまい。よし、いただこうかね。
鉄板取ります。鉄板焼き取り。じゃがりこもなかなかゆっくりなじゃないですか。じゃがりこ食べるときにバターをちょろっとつけて食べてみる。じゃがりこバターミクスチャー。これもうまい。スタンダード胡椒でこのまま今日のメインは横隔ハラミですね。うまくします。横隔いただきます。見えねえか。味が欲しいな。昨日完璧ですね。今シャットダウンしました。こんな感じです。見た目あれですが、マッシュポテト